はい、おめでとうございます。おめでとうございます。日本一が決まりましたね。ヤクルトが4勝2敗、トータルスコアがね、はい、オリックスを下し、20年ぶり6度目の日本一に輝いたという。はい。なんかすごく、まあゲーム終わってからの感動的なシーンがたくさんあって、もうベテランも、中堅も、若手も、みんななんか肩を抱き合って、まあ、泣いてたことがすごく印象的だよね。はい。あまりこう、どの選手も涙というか、まあそうだね。たくさんの選手が涙を流して喜んで。で、今日も1点差。6試合の中で5試合が1点差。もう生も根も突き果てたと思うよね。さらにこの6戦目は延長12回まで。まあそうだね。だから、死闘を繰り返して。はい。で5時間以上試合時間がかかって、はい、でもその試合時間を感じさせない、そうです本当に内容のある、まあミスも多かったけども、はい、だから非常に楽しませてくれる、うん、日本シリーズであったということ、はい、それにふさわしい最後ファイナルであったということだよね、うん、まあ、それで、はい、まあちょっと試合をちょっと振り返ってみたいと思うんだけども、はい、まあこういうふうな感じだよね。まずね、スタート、まあ、こういうふうになってます。モヤを DH に入れた。で、吉田をやっぱりレフトに付かしたんだよね、はい、で、ヤクルトの方は、まあ、同じサンタナを DH にして、はい、宮本が戻ってきた、はい、よかったね、宮本ね、はい、間に合って、怪我をしたのかなっていうようなプレーで、そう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 、はい、だけど、まあ、今日は気温結局7度ぐらいまで下がったのかな。そうですね、終盤の、うん、やっぱ怪我を持ってる人たちは大変な試合になったとは思うけどもね、もう吐く息真っ白でしたもんね。まあ、そうだね。で、ちょっと試合をね、やっぱこうどういう試合だったかということを振り返ってみたいと思うんだけども、はい、まず先発ピッチャー山本と高梨で始まりました。はい。で、山本、後がない試合、もう負けたら終わりという試合で、うん、もう抜群の安定感と、はい、まあ、心技体が揃った投球だったという、はい、ことが言える。コーチが、もうご苦労さんって言いに行ったんだよね、8回ぐらいに、うん、いやいや、変わりませんと。で、そこに監督が裏から回って、なんかちょっと押し問答があったんだけど、はい、やっぱ山本が最後まで責任を持って9回は投げるという、うん、なんか感動的だったよね。そうですね。で、一方高梨、まあ、日本シリーズ初登板、うん、山本と互角に投げ合う好投を見せてくれたんだよね、はい、で、5回途中まで、で降板するけども、はい、7奪三振、素晴らしいですよね、うん、を取ってるということでね、うん、非常に安定した両投手のやっぱ投げ合い、はい、毎試合こう先発ピッチャーは安定した投げ合いを見せてくれたという、はい、まあ、そういうことだったね。前半は試合がやっぱり硬直するというか、そうだね、はい、ただね、うん、予想では奥がはい、が来るんじゃないかって言われてたけども、はい、シーズン中からずっとそうだけども高津監督ってブレてないんだよね、うん、でこの試合大事だから前倒しで奥川行くとか他のピッチャー行くとか絶対そういうことしてないんだよね、うん、だからさ我々の読みもちょっと間違ったのかもわからないけども、うん、高津監督はもう最後までブレなかった、うん、まあ、例えばマクガフが今日勝ち投手になって、うん、で最後自分で抑えたんだけどもさ、はい、マクガフに対しても初戦のやられ方見てるとこのシリーズ大丈夫かって言ったところもやっぱあのピッチャーあの子が一番辛いところで仕事をしてると、だそういう気持ちをよく分かっててやっぱ変えなかったよね、うん、だからブレなかった、だからそこら辺がやっぱこう、チームの一体感とか輪を作り出したのかなっていうようなそんな気もするよね。だから今日は高梨で行ったという、はい、でその高梨が好投を見せてくれたというねいうことだったんだけども、うん、まあ、試合をねちょっとざっくり振り返っていくと、はい、3回にオスナがノーアウトランナーセカンドを作るんだよね、ツーベースヒットで、はい、宮本が初球空振りするんだよ、うん、そしたら飛び出しちゃってセカンドランナー、はい、オスナがそれでチャンスを潰しちゃうんだよね。で4回、先頭の杉本がフォアボールで出るも、うん、T 岡田が三振してその時フルカウントだったからライエンドヒットの形で走るんだけども三振ゲッツーと、うん、いうことでこっちもチャンスを潰すと、うん、で5回塩見タイムリーで先制、
ね、これはあのオスナがやっぱりこう先頭バッターでセンター前で出るんだけど、はい、今度は宮本がしっかり送ってランナーセカンドで塩見がフォークボールをタイムリーレフト、うん、ここで天然芝と人工芝の差が出たんだよね。で人工芝ってこうボールがどんどん来てくれるんだよ、うん、自分のところに下が硬いからね、あよく転がるっていうイメージですよね。そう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 、うん、でも天然芝ってさやっぱ自分で取りに行かなきゃいけないから、うん、その分ちょっと遅れてタイムリーになったよね。なるほど、うん、でその裏福田がタイムリー、はい、これはあの、若槻がやっぱりねグラウンドなんだね、うん、天然芝というか、うん、ちょっとイレイラして山田が体勢崩したんだよね、うん、その間に若槻が走り抜けて内野安打になったんだよ。でこれも人工芝だったらありえない打球なんだけどさ、はい、まあ、そういうこうグラウンドのいたずらというのがあって、はい、でワンアウトだったんだけど大谷送りバントを命じ、うん、今日福田が非常に良かったんだよね、はい、バッティングの状態が、うん、まあ、それで、またレフトにタイムリーということで、まあ、こう落ち着いたという取った後に取られた後すぐ取り返すという形ですね。そうだね、はい、で6回連続エラーでノーアウト1・2塁連続エラーってなかなか見ないんだけども、はい、最初宗がエラーをし、はい、山田の当たりをね、うん、で村上の当たりを紅林がエラーをしてノーアウト1・2塁になった、はい、これも絶対絶命なんだけどさ、そのあたりもあの人工芝と天然芝の違いとか、あれ人工芝だったら両方ともエラーしてないんだけどさ、うん、だけどまあ天然芝という、まあ、天然のグラウンドということでね、うん、まあ、エラーが出たんだけども、うん、だけどそこでやっぱ山本がサンタナを詰まらしてインサイドのボールでね、うん、でゲッツを取って、ピンチを切り抜けたんだよ、はい、だからそういうあたりがさなんか山本ってすごいなと思ったよね、うん、もうな分かった分かったお前たちのことはね、俺がもう全部ミスはカバーしてやるみたいな、うん、なんかすごく大きさを感じるようなピッチングを見せてくれたよね。で再び先頭打者ミスでまた紅林が、はい、あのちょっとジャックルをしてね、うん、先頭バッターを出すわけね、はい、で宮本がまたしっかり送る、うん、宮本3打席連続で送りバントだったからね、はい、だけどまあ一つはヒット打ってるけど、うん、でまあそれでチャンスは広げたんだけども、まあ、青木が打ち取られて、まあ、何だかまあ0点に抑えると。で9回、うん、先頭のモヤがフォアボールで出る、はい、ね、先頭打者フォアボール、これは点につながるというふうによく言われてるんだけども、はい、続く紅林がしっかり遅れた、もうさよならかなって思うような、そうそう、うん、そうだね、場面になりましたよね。で大下、うん、代打大下、はい、で、まあ、非常にね球場との相性がいい。で初打席初ホームラン、うん、プロ入りね、はい、打ってることもあったりだとか、サヨナラヒットも打ったりだとか、非常に球場との相性がいい、うん、まあ、そこでやっぱり使ったんだろうね、うん、だけどまあ三振に打ち取られる、はい、で続くジョーンズ申告敬遠、うん、これ申告敬遠はねある程度読んだと思うんだよ、うん、でも福田が当たってるから福田に回してもいいというような形で、福田もいい当たりだったんだけども、センターライナーあ突きやないなという、うん、で延長にこう入っていくわけだけども、はい、もうねツーアウトランナーなし、それからだよドラゴンが起きたのが、はい、で塩見12回ですね、はい、12回レフト前ヒットね、レフト前ヒット、この時に何球目だったかな、パスボールするんだよね。そうですね、ランナー一塁だったらまだしも、うん、ランナーセカンドになって得点圏になっちゃったんだよ。そうなんですよね。で代打川端神様、またここでもちょっとミスということでランナー進んでの決勝タイムリーでしてのレフト前ヒットと、はい、でまあ打つのも大したこと大したもんだけどさ、すごいよなこの数字を見るとね、うん、で2対1で、試合終了になったということなんだけどもさ、うん、今年のヤクルトを見てると、はい、やっぱりこうベンチも選手もなんかここに来るために日本一になるためになんかみんながブレてないというか、うん、その気持ちが試合終わった時に吹き出したという、うん、まあ、石川も、ね、ピッチャーのベテラン、うん、大黒柱と言ってもいいよね、精神的な支柱の、うん、石川も泣いてる、ね、野手のベテラン青木がもうなんかまだゲームセットじゃないぞって言った時からなんか目頭熱くなっちゃってるっていう、あのね、あの最後の回の途中で ね、うん、ねで中堅の山田が泣いてる、うん、で若手の村上が泣いてる、うん、まあああいう姿を見るとさやっぱいいチームだなと思うよね、うん、
だからみんながこう苦しんでみんなで本当に勝ち取った、うん、なんかそういうような優勝だったし、うん、まあ、素晴らしいチームに成長したなっていう風にね、うん、まあ、やっぱ最後感じた、うん、それとオリックス、はい、やっぱ山本には感動させられる、うんうん、どんなにミスしても、ね、どんなに野手が足を引っ張ろうとも動じない、うん、自分のピッチングをしたら大丈夫、うん、ね、チームメイトを守るというなんかそういう投球とやっぱエースとしての責任、うん、やっぱ9回まで投げ切るというこの責任感にすごく感動したというかね、うん、まあ、そんな感じがしたらな、うん、うん、でもまあオリックスっていうチーム、まあ、両方とも最下位だったんだけどもさ、うん、昨年のことを考えたらねこの舞台で戦えるなんていうのは思ってなかっただろうし、はい、でもそれを掴んでここまで上り詰めて、はい、こんなに素晴らしいゲームを見せてくれた、もう本当に両チームに拍手も送りたいし、はい、感謝したいし、ただオリックスはやっぱミスが多いね、まだね、うん、だからその、まあ、秋季キャンプっていうのはもうできないと思うけども、はい、やっぱ課題を持ってやってほしいなっていうことと、うん、まあ、ヤクルトはなんかベテラン中堅若手って素晴らしいバランスを保てた、うん、なんかこう本当に素敵なチームだったなっていう風に、でも本当に楽しませてくれた、野球の醍醐味を感じさせてくれた両チームに感謝したいと思います。もう本当にプロ野球をね最後締めるのにもうふさわしいなんかこの両チームだったし、はい、あのゲームだったと思います、シリーズだったと思います、はい、うん、ね、もう本当にゆっくり休んで、もう長いシーズン、いやもう生も子もは付き合ってたと思うからさ、はい、だからもうとにかくゆっくり休んでね、もうね、今年もあと一月というようなところまでシーズン長かったですけれども ね、うん、ね、まあ良いお年を迎えてください、はい、ね、お疲れ様でした。お疲れ様でした。